はい、それでは前回の続きその2です。今回は電波磁場中の過電粒子の運動についての問題です。でここに磁場がこういう表から裏向きにかかっています。その中で過電粒子が電荷が Q は正で質量がスモール m の過電粒子がこの中性ガス周りの中性ガスがあって、まあ、抵抗力を受けるわけですね。で等速運動しているわけです。でこの電波というものはその速度との角度は一定に保ったままこういうふうにして、電波はこう回転しているわけですね。電波の、向きは、まあ、その時速ミスド B と電波の大きさ E は時間変化はしません。しかし磁場の向きも変化しませんが、こういう向きですけれども、電波の向きは今言ったようにこう回転しているわけですね。各周波数オメガで反時計回りに回転していると。で過電粒子の速度と回転する電波との間の角度デルタ、これは時間変化しないというわけですね。ですからこういう方向を保ってもこう等速運動しているわけですね。電荷が正の電荷の過電粒子が等速運動しています。でしか今さっきも言いましたが、中性ガスによってこの過電粒子は抵抗力を受けるわけですね。抵抗力は逆向きです。速度と逆向きで大きさは KV、 大きさ速度の速さに比例する量ですね。 K は正の定数です。速さが速いほど抵抗力も大きくなるというわけです。で1番の問題ですが、過電粒子の円運動の速度こういう向きですね、こういうベクトルですが、平行の方向、つまりこういう方向と垂直、これに垂直、つまりこうですね、垂直な方向のそれぞれについて粒子に働く力の追加の式を書きなさいという問題です。まずこの、過電粒子がこういう方向に、運動しているわけですね。これに平行の方向、つまりこういう方向はどういう力を働いているかというと、Q は正ですから、電波の向きはこうですから、こちらの方にプラスがあって、こちらにマイナスがあるというわけですね。ですからマイナスの方に引かれるというわけですが、その時に、ここのデルタですね。ですからここの成分は E のコサインデルタだと。この電波の大きさに Q ですから、このクーロン力ですね。こういう方向に、こういう方向にクーロン力を受けます。で、こういうクーロン力を受けますけれども、その速さに比例した量で逆向きに受けるわけですね。その抵抗力を受けると、それが釣り合っているから等速運動しているというわけですね。ですから平行の方向は今言ったように Q 倍の E のコサインデルタですね。これが電波の、これの成分になります。これと KV が等しいというわけですね。こういうのが一つ、これが平行な方向の式ですね。もう一つは今度は逆にこういう方向ですね。こういう方向ですから、この Q が正で V がこういう向きで、しかも B がこういう向きですね。ですからローレンツ力を受けると、ローレンツ力はどうかというと V がこうですから B がこうなってますから、こうとこうですから、 V から B に向けたらこちら向きにローレンツ力を受けるわけですね。ですから F はローレンツ力は QVB という大きさ、しかもこれ向きですね。でもう一つはここの成分も考えないといけない。この成分ですから、この Q にとってはこういう方向、この方向の電波のローレンツ力ですが、クーロン力も受けるわけですね。こういう向きに、ですからこういう向きにクーロン力を受けると、これは E の、これは E のサインデルタですね。この向きは E のサインのデルタだと。ですから QVB プラスのこれですね、これは Q の E サインのデルタだと。で、これとこれ合わさった力でもって、しかも運動してますから、この遠心力が働きますね。こちら向きに遠心力が働くというわけです。ですから、こういうこれとこれを合わさったものが遠心力で、 M 倍の半径は出てませんが、オメガで表すとこうなると。 MR オメガ事情ですが、これは R は円運動の半径ですが、ここにはないですから、どうするかというと、速度 V は R オメガで表せますね。ですから R はオメガ分の V だというわけですね。ですからこれは M のオメガ分の V
ですから MV オメガだとで合わせると、ですから QVB プラス QE のサインデルタがこうなると、ですからこれが平行な方向の釣り合いで、この式が垂直な方向の釣り合いの式になります。ですから答えはこれとこれになります。2番の問題です。荷電粒子の等速円運動の速さ V およびタンジェントデルタを MQEBK オメガのうち必要なものを用いて表せという問題です。これもゼモの結果を利用すればいいですね。まずタンジェントデルタの方が出しやすいですね。この式を見るとコサインデルタとサインデルタがありますから QE コサインデルタと QE サインデルタで式出て、これをこれからこれを割ったらタンジェントデルタが出ますね。ですから QE のコサインデルタは QE コサインデルタは KV だと、で QE のサインデルタはこれは V、 こちらへ移行して V でくくると M オメガマイナスの QB になりますね。ですからこれから QE コサインデルタ分の QE のサインのデルタがこれとこれ消えてタンジェントデルタになりますね。ですから QE サインデルタがこれですから V だと、 M オメガマイナスの QB だと、でこれがここですね KV になりますから結局 V と V が消えて結局タンジェントデルタは K 分の M オメガマイナスの QB というこういう式になりますね。ですから答えはタンジェントデルタはこういう式になるというわけですね。一方この V を出すわけですけれども、これからまあこの式からコサイン上デルタとサイン上デルタが1を利用すればいいですね。ですからこの式からコサインデルタは QE 分の KV だと、サインデルタが QE 分の V の M オメガマイナスの QB だと、まあ、これからコサインデルタ分のサインデルタでまあこれ結局これ式に導かれますけれども、まあこれでもいいかったわけですね。ですからまあこれと事情とプラスサイン上デルタが1を利用します。でこれにコサイン事情デルタですからこれを事情したものがここに来ました。でサイン事情デルタがこれですからこれを事情したものがここに来て、分母は QE の2乗ですね。でこれは K 事情 V 事情です。これは V 事情の M がマイナス QB の2乗ですから V 事情でくくると K 事情プラスこちらですね、これの2乗が1と、これがさこれですが1になるわけですね。でこれをこちら持ってきて QE 事情なりますね。こうなるというわけですね。ですから V 事情は、これで終わったものですね、QE 事情ですから V はルートにすると分子が QE、 これがルートになるわけですね。ですから答えはこれになるわけですね。 V の大きさはこういうふうにこういう式になります。過去3番の問題です。電場が荷電粒子に対して行う単位時間あたりの仕事、つまり仕事率ですね、仕事率 P を MQEBK オメガを用いて表しなさいという問題です。仕事というものは力かけ距離ですね、X1 次元 X 方向で考えると、で仕事率というものは単位時間あたりですから T 分の W というわけですね。で F が一定とすると T 分の X ですからこれが V ですね。ですから FV を考えればいいと。でこの荷電粒子に対する電場のこの結局クーロン力ですが、その仕事の場合は進む方向と力とが同じ方向でないといけないわけですね。ですからこういう方向で仕事をするわけですよね。ですから仕事率は、この力と V をかけたもの、もう一つその空論力がありますね、こういう向きに、これはその進む方向とは常に垂直ですから仕事をしないわけですね。コサイン、その θ というものが90度ですから、
仕事しない、ですからこの方向の仕事はないんだというわけですね。つまり仕事率もないというわけで、この方向だけを考えればいいわけですね。ですからこの F は FV で、結局この F はこのここ Q ですから、しかも正ですね、 QE のコサインのデルタというチクーランロコで、差が V ですね、これです。ですから QE コサインデルタというのは、前でやったこの抵抗力と釣り合った力ですから KV、 これ KV ですから、これが KV ですから KV 事情になるわけですね。ですから P というものは KV 事情で表す。しかしここは K がない、 K がありますが V がないですね。 V はその全部の結果を使うわけです。ですから P は K の V 事情は、分子が QE の2乗になって、分母がルートが消えたわけですね。 K 事情プラスのM オメガマイナスの QB のこれの2乗だというわけですね。まあ、ですから、結局 K の QE の2乗の 分母が K 事情プラスの M オメガマイナスの QB、 こういう、これが、この仕事率になるわけですね。次は角4番です。電場の回転の各周波数がオメガ0の時に P が最大値 P0 となった。さらに各周波数がオメガ1およびオメガ2、オメガ2の方がオメガ1よりも大きいわけですね、の時には P が半分になったわけですね。最大値の2分の P0 となった。荷電粒子の質量 N をオメガ0 P0 EB デルタオメガを持ち出らせ、ただしデルタオメガというのはオメガ2マイナスオメガ1とするという、こういう問題です。ですからこれはそれぞれ P0 ですね、最大値が P0 ということはこれがまあオメガ0になったわけですね。 K 事乗プラスの M オメガ0引く QB の2乗がこれですね、分子が QE の2乗だというわけですね。でこれは最大値という時はこのオメガ0がいろいろ変わるわけですが、この分母が最初の時ですから M オメガ0マイナス QB が0の時ですね。つまりオメガ0が M 分の QB だと、こういう条件を満たしているわけですね。その時にまあその P0 というものは K 事乗、これが0ですから K 事乗分の K のQE の2乗だというわけですね。ですから K 分の QE の2乗だというわけです。こういうことが言えるわけですね。で、最大値がの半分の時には2分の P0 の時にそのオメガ2とオメガ1だったわけですね。ですからここが K 事乗プラスの M オメガマイナスの QB の2乗分の K の QE の2乗だというわけですね。こういうことを満たしているわけですね。この、まあ、オメガ2乗についての2乗方式になるわけですね、この場合。で、2分の P0 というのは、今さっきやった2分の P0 ですから、2K 分のこれですね、これを 2QE の2乗だというわけですね、これが。2分の P0 というのは2分の2、これ、こうなりますね、これ。ですからこれからどういうことが言えるかというと、QE 事情が取れて、結局 2K 事情、これとこれ書きたもの、これとこれ書きたもの、QE 事情が消えた場合ですね。ですから K 事情プラスの M がマイナスの QB の2乗だというわけですね。ですからこれで、結局 K 事情イコール、これを移行して K 事情イコール M がマイナス QB の2乗という値を満たすわけですね。ですから M オメガマイナスの QB は結局プラスマイナスの K だと、 K は正ですから、 K は正なんですけども、こういうこれを取るわけですね。ですから2つオメガは結局これからどういうことが言えるかというと、オメガはオメガ2の方はどうか、オメガ1というのはどうかというわけですね。まあ、プラスの場合が、K プラスの QB だと、 M 分の M がこう K プラス QB になりますね。で M で割ると、でこれがマイナスですから、マイナスの K プラスの QB だと、
っちが小さいですね、これが。こちらが。こちらが大きいわけですね。ですからこうなると。ですからデルタオメガは、オメガ2マイナスのオメガ1ですから、これからこれ引いたら、M 分の、M 分のこれマイナスマイナスで M 分の 2K なんですね。こういうふうになると。ですから M は、これから M を出したいわけですね、これ。デルタオメガ分の、デルタオメガ分の 2K だと。こういうことが言いますね。で、まあ、この加点粒子の質量 M はデルタオメガ分の 2K ですが、デルタオメガはありますけども、K がないですね。ですから、この時どうするかというと、しかも P0 これを使うわけですから、今さっきやったこの最大値 P0 の時は、まあ、これをこう満たしてるわけですね。この式から、この式から K は、K はどう、この式から K は、この式から K はどういう式になるかというと P0 分の QE の2乗ですね。ですからここへ持っていくと。ですから M は2デルタオメガ分の2デルタオメガ分の2の K がこれですね。P0 の QE の2乗だ。でここでは Q がないですね。これ E はありますけれども、デルタオメガ P0 ありますが Q がないですから、この時はどうするかというとこれですね。ここです。 いろいろ錯綜していますけれども、それぞれの条件を求めたわけですね。これ、これもこれもねですね。ですからこれから Q は B 分の、M オメガ0だと。ですからこれは、結局P0 デルタオメガ分の2の E 次乗の Q 次乗ですから、 B 分の M オメガ0のこれの2乗だというわけですね。ですからこれは M はどうなるかというと、ですからこれは P0 デルタオメガですね、2倍の E 次乗の Q 次乗ですから、 Q がこれで、これの2乗をここ持ってきました。であとはこれはそのまま、こちらですね、右辺は P0 デルタオメガの2次乗で、これ次乗しました、それぞれ次乗しました。で M と M で割ってこれが1になりますね。でこれが M が残ると、あとはみんな同じです。ですから出したいのは M ですから、これから M は2、これは2次乗オメガ0乗がボンボンに来て、これがこちら来て V 値になるわけですね。ですからこれを全部この文字を満たしてますね。ですから加点粒子の質量はこういう式になるわけですね。